隣の子もうちょっとお腹空いちゃったからね、お腹すくね。そう食べてた。あ、今日も巻きそう。全然つかなくてきた。ついちゃってるスカート。ついてる。もうさ、雪の日に大体スカート履いてくることが間違いだと思った私。
輝く星を見上げながら抱えてた気持ちを今下ろそう何も言ってくれないけど悲しく包んでくれるよ回転してます。あ、すごい。すごいすごいすごい。大丈夫。あ、すごい。あれ、めちゃで下が回らない。今日もこの世界は回